遊ぼう。やる気満々の大型猫メイくん、プーちゃんの場合数倍じゃない。我が家のデカ猫メインくんはクーちゃん2歳。少年との大運動会、久しぶりにやる気満々のクーちゃん。虫みたい。少年が投げるボールに飛びつく。この前は取ってきたけど今回は取ってこないね。取ってこいをする動画は概要欄にリンクを貼っておくので見てみてくださいね。モール玉より寝っ転がって取るママが気になり始めたくーちゃん。少年いまいちボールさばきがうまくない。ソファーに登り始めると疲れたのサインかな。まだスタミナ残ってる。動きが鈍くなってきたね。あれ？もう動かないの？遊び疲れて眠るくーちゃん。先ほどの緊張感はどこへやら。肉食動物の戦闘モードは長く続きません。獲物は一瞬のうちに捕らえる。ダメだったら体力を蓄えてから次のタイミングを待ちます。獲物に襲いかかる瞬間に出るアドレナリンの効果は持続性がありません。一見飽きっぽく見られがちですが、興奮状態をピークに持っていくための理にかなった行動。激しい運動の後はしっかり休まないとね。常にパワー全開だと体にも無理が来ちゃうからね。皆さんも頑張りすぎには気をつけましょうね。やるときはやる、休むときは休む。メリハリのある生活を。くーちゃん先生でした。チャンネル登録よろしくね。